こんにちは、ダゲンです。今日はコラボ会ということで、今回はですね、クライアントワーク帰りのビデオグラファーの中身ということで、のりさんにお話をお伺いしたいなと思います。のりさん、ちょっと自己紹介お願いします。サルウェブ&のりです。動画制作のチュートリアル、まあ、動画の撮影のやり方だったり編集の Tips だったり、まあ、あとは、まあ、YouTube 関係のことなんかを紹介してます、シェアしてます。カナダで動画制作を学んで、今年の、じゃあもう去年だ、6月に日本に帰ってきました、うん、よろしくお願いします。お願いします。今日ちょうどね、のりさん、はい、昨日までお仕事 で、 そうです、関西の方に来てて、そうです、で帰り際にちょっと会いに来てくれたって、はい、そのために来たんです。クライアントワークはおまけです。おまけ、はい、ありがとうございます。で今日もカバンの中もパンパンに機材が入ってるっていうことで、ちょっとね、どういうものを持ってそのクライアントワークにこう行ったりしてるかっていうところをちょっとお話ししていただこうかなと思います。うん、もう早速見せちゃっていいですか。はい、お願いします。まずちょっとカバン、これ何ですか。これ K&F のカメラバッグで、はい、これ結構いいっすよ。コスパもいいし、で防水だし、防水なのにカバーもついてくるっていう。カバーもついてるんだ。そうです。めちゃめちゃいっぱい入りそう。めっちゃ入るんですよ、ほんと。パンパン、重宝します。高さもこれ変えられるんで、うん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 、はい、いいかも。じゃあまずカメラからいきましょうか。はい、お願いします。カメラは俺ちょっと前まで、はい、あのキヤノンだったんですけど、すいません、キヤノンさん、ソニーに、はい、ちょっと、はい、変わりました。もう大変さんの動画めっちゃ見て、もうやっぱもうソニーかなと思って。ありがとうございます。はい、で α7-4 です。うん、めっちゃいいですね。今回のクライアントワークでももう大活躍しましたね。ちゃんとケージついてるんですね、やっぱり。そうなんです、普段あんまつけたくないんです。ちょっとごつくなっちゃうし、うんうん、重くなっちゃうんですけど、うんうん、ちょっとクライアントワーク、特に今回のは結構長時間収録だったんですけど、うん、でそういう時にはいろいろちょっとつけたいものとかもあるんで、はいはい、ケージ組んだ感じですね。スモールリグのケージを組んでます。はい、マイクとかモニターつけるよって感じですか。そうですね、マイク、モニター、それからバッテリーも別で載せたいし、でマイクも、そうですね、マイクいくつつけたっけな、こっち、あ、そっか、この時には1個だ。まあそういうちょっといろいろやりやすいじゃないですか、うんうん、確かに。なんで、はい、ケージ組んでます。ちょっとさっきお伺いしたんですけど、 7-4 で今回長回しだったんですよね。そうです、そうです。ね、一番長かったやつが1時間40分。長い。でも熱大丈夫だったんですか。全然大丈夫でした、大丈夫でした、うん、まあフル HD だったんですけど、うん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 、まあでも全然全然、もう1時間20分ぐらいまで、うん、この、 モニターも閉じたまんまにしてて、開いてなかったと思って途中でこそーっとカメラ揺れないように開いたんですけど、でも全然、はい、大丈夫、全然大丈夫でした、はい。レンズは何つけてるんですか。レンズは今つけてるのは GM の1635ですね。最近の僕の推しレンズ、もう絶対これですよ。俺一番最初にカメラをもう7-4買うって決めた時に、うんうんうん、まだ予約開始になる前にレンズ買いましたもん。うん、もうこれって決めて、もう決めてました。へえ、ソニー買うんだったらもうこれって決めてて、めっちゃいいレンズで、もうほぼ普段の俺の YouTube もこれで撮ってるし。あ、そうなんだ。ですね、でクライアントワークも、まあ、今回もこれだったし、はい、前とかも、まあ、16だったら結構広角で撮れるんで、前旅館のプロモーション動画とかも撮ったんですけど、うん、それなんかもやっぱ広く撮れるのは確かにいいですよね。いいですね、間違いないです。レンズは持ってったのはこれ1本ですか。いや、もう1本実は持って行ってて、まあ、使わなかったんですけど、うんうん、俺まだレンズ2本しか持ってないんですよ。もう1本その後に選んだのは実はこの子で、はいはい、さっき言ってたやつですね。そうですね、G のこっちです、うん、はい、24105のレンズを、F4 投資のやつですね。超万能ズームレンズですね、はい、これいいっすよ、うん、これを選んだ理由は、あの、うん、手ブレ補正です、はい、やっぱりこっち G マスター手ブレ補正ついてないんですよ、うん、なんでつけ、ソニーさんつけた方がいいですよ絶対。その理由です。なるべく、まあ、ジンバルも俺、まあ、持ってきてもホテルにちょっと置いてきてるんですけど、うん、今回はもうフィックスだったんで、うんうん、まあ、ジンバルは使わなかったんですけど、うん、まあ、でも普段の YouTube とかなるべく俺、うん、こう身軽に行きたいんですよね、うんうんうん、って考えた時にやっぱりいかに手持ちでスムーズに撮れるかって、まあ、こっちでもアクティブ手ブレ補正で結構いいんですけど、うん、でもねっていう時はありません。確かに、うん、そういう時にやっぱりこれかなと思って、うん、まあちょっとズーム側も欲しかったんで、うんうんうん、今のところ気に入ってます。確かにこれと α7-4 の組み合わせだったら結構手ぶれ、結構手持ちでも全然いけそうな感じします、ね、もうプラスもプレミアで、ね、もうワープストブライザーとか使ったらもう全然ジンバルいらないです、うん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 、なるほどね、はい、
ありがとうございます、はい、じゃあ次は、あ、これ、これなんですか、これ、あ、これは、ND フィルターの、うん、あんまり見たことない、これ多分もうそろそろ日本でプロモーション始まると思うんですけど、うんうん、これメーカーさんからちょっといただいたもんでありがとうございます、うん、あのフリーウェルってメーカーのマグネットのバリアブルで、はいはい、でこれはそうですね、俺ここにつけてるんですけど、これがそうそうです、バリアブルが2枚入っててマグネットで変えられるんですね、こっちが濃い方 で、うんうんうん、で薄い方 であとベースがあって、うん、このベースが今 ND のベースなんですけど、これが ND プラスミストのベースっていうのもあって、はいはいはい、そっちをつけるとちょっとこうミストが入った感じになるんです。でこれ自体は ND のワンストップなんですよ。でこの今のついてるこの ND を裏返すと CPL なんですよ。え、これちょっと嬉しくないですか。すごいですね。裏返したら CPL だからくるくる回るんですけど、はは、ND の時にはちゃんとストップするんですよ。へえ、すごすごくないですか、うん、これちょっと嬉しいんですよね。へー、でこっちの方の濃い方の ND フィルターは裏返すと CPL の30、CPL と ND32 の固定のやつ。の固定です。すげえこれ。でしょう。でプラスだからミストにするのかミストなしにするのかって結構いろんなバリエーションで撮れるんですよね。はい、結構気に入ってます。初めて見ました。はい、ですです。はい、でそうですね、これもまあちょっとリングも赤いんでかっこいいし、うんうんうん、まあ、かっこいいさ大事ですよね。確かにデザインが一番大事。デザイン大事です、そこは。はい、はい、気に入って使ってます。はい、もうこんなもん、これなん必須の、これは母親が前なんかまだあれですよ、あのデジカメになる前のフィルムカメラをなんかちょっとやってた時期があったらしくて、なんか白馬の超昔の、まあまあでも大事ですよね、年代物、年代物です、これは。はい、マイクはこれ何使ってる。あ、マイクはこれはですね、デイティの、D4 かな、うん、これ、まあ、普段俺あのロードのビデオマイクプロプラスを、うんうんうん、はい、まああれ万能じゃないですか、なんだかんだ、うんうん、あれを結構使うんですけど、うん、クライアントワークの時に、うん、あのこれを使うこと俺あって、これ2チャンネル入るんですよね、うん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 、もう1個入るんで、はい、だからこれで、まあ、全体の環境を取りつつ、まあ、今みたいにピンマイクの時はピンマイクこっちに入れてっていうバックアップ、クライアントワークの時とか結構バックアップいかに取れるかって俺やっぱ考えるんで、うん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 、そういう時には重宝しますね、いいですね、うん、ですね、うん、はい、まあ、そんなマイクで、はい、マイクが、まあ、これにその組み合わせるようで、うん、ホリーランドのラーク150、あー、はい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 、ですね、うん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 、ワイヤレスマイクを、うん、まあこれ、まあこういうねコラボ動画の時とかも全然重宝するし、うん、もう出したらすぐペアリングって、うんうん、こっちも一緒ですよね多分ね。そうですそうです、あ、まあそうですね、あの電源オンにして、あ、そうなんですね、これ電源オンしなくていいです、もう出したらすぐ、あ、それいいですね、電源入って勝手にペアリング、これ自体も充電器になって、これ自体も充電器です、はい、これいいかもちょっとですね、ここから充電できるっぽい。そうそう、そこを USB-C で、でケースと合わせると全部で18時間ぐらいいけるらしいんですね。はい、すごで個別で調整もできるし、うんうん、セーフトラックとか、うん、まあ、ステレオマニュアルとか、うんうん、あとあのフォンモードって携帯用のモードとかもあったり、そんなのもあるんですか、はい、結構気に入ってます、うん、ラベリアもついてくるんで、うん、そうなんですか。そうそうそう、全然こっちよりなんか高性能かも。本当ラベリアついてこないですラベリアついてないです、ラベリアもついてくる、ラベリアのこのデッドキャットの予備までついてきます、このスモールリングこれに入れるのめっちゃわかるめっちゃ便利ですよね。でしょ僕も何枚も持ってますでしょ。やっぱこれこういうのにやっぱまとめないと、ね、そうですね、整理整頓大事です、うん、確かにめっちゃわかるわでしょ。であとはこれこそクライアントワーク、普段は持ち歩かないんですけど、うん、クライアントワークだったんでモニターっすね。はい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 、ポッキーズのモニターを俺使ってて、うん、でっかい7インチですね、うん、やっぱ外部モニター俺はでっかい方がいいなって思うんですよね。ポートキーズめっちゃ連絡くれるんですよ、はい、あ、本当ですかモニターやってくださいって、やった方がいいですよこれ、やってくださいって言われる。めっちゃなんかどっちかって言ったらどうなんだろうな、
これ他のモニター使ってるわけじゃないんで何とも言えないですけど、うん、結構業務用に考えてると思うんですよ、うんうん、フォルスカラーとか俺めっちゃ重宝してます。へえ、タッチもいけるの？タッチできないです。あ、タッチはいけないですね。でもタッチしないならしないでも、うん、なんかあここでカチカチ、そこでできるんで、ここファンクションキー割り当てできるんで、俺はフォルスカラーと、うん、あとあのグリッドを出す、はいはい、出さないとか、あと俺普段の YouTube2 対1で撮ってるんですよ。なのでしたら上ちょっと上と下ちょっと実際撮らないじゃないですか、うん、はい、それをこっち側でも最初から あの何ていうんですか、マスキングかけれる、はいはい、それで見れるん で、 いいで、ね、でこれバッテリーが裏2個つけれるし、1個だけ入れてて切れそうになったら入れ替えてとかして常にずっと回せるっていうのと、あとここにあの映像転送システムを俺使うときあるんですよ、クライアントワークで。その時にはここにつけられるんですよ。へえ、だからそっちのバッテリーをつけなくていいです、こっちから取ってくれるんですよ。あ、なるほど、あ、すごっていうもので、これ HS7T ってやつ。そうですね、でアルミボディなんで、あのあれ放熱性もいいっていう、はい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 、はい、でまあスモールリグのハンドルで、まあ、今回はハンドルまではもうフィックスだったんで使わなかったんですけど、うんうんうん、まあこんな感じでやってるっすかね、こっちか。あ、めっちゃいいかも。でかいのやっぱいいですね。そうですね、やっぱでかい方が見やすいと思うんですよね、うん、であとはバッテリー、まあ、バッテリーで業務用あるあるじゃないですか、この名前つけてモーリーとか、はいはいはい、他の人のとあの機材混ざっちゃうんで。ああ、いいかも。あ、なんかこれ見たな、あ、インスタグラムにアップしてました。やっぱりですです。あとはまあハンドルないならなくても俺いいかなって思ってたんですけど、うん、あのこれはですね、ウランジです。あ、ウランジ。ウランジがリグもすぐ送ってくれるんですけど、あのウランジのリグがあって、それにはもうそのままカチャンっていけちゃうみたいな。最近ウランジリグも出してるんです。そうなんです、ウランジちょっと熱いっすよ最近めっちゃやってるな、すごいな。結構精度高いっす正直。でこんな感じにして、これを俺ここにつけたりしてるっす。ほうほう、これは何用ですか？これはこっちにバッテリーをつけたくないようですね。なるほどですね。モニター自体が重くなるのが嫌なんですよね、はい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 、っていう時用です。なるほど。普段の YouTube ではやんないですよここまで正直、うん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 、こっちにしたらあの、ね、これ D タップでいけちゃうん で D タップ持ってきてないですね。あったあったあった。これで電源こっちに入れちゃうんで、あのこれ100均のバンドとかもこれめっちゃ使いません？これ、あ、わかんない。あ、こんなのあるんですか？これそれめっちゃ便利っすよ。ネジネジするやつ。それみんな100均って買ったかいっす。もう超使えます。あ、確かにこれいいかも。それシリコンなんで滑らないんですよね。そのうち俺あの100均で揃えるなんかあのビデオグラファー用のグッズみたいな、なんかそんな動画もやろうかなって思って。いいですね。うんうん、でこれのいいところって。結局シリコンだから、うん、まあ、結構どこでもこうこれ自体が負けちゃうじゃないですか、で滑らないんで、まあ、ちょっと適当に今やってますけど、うんうん、こんな感じにしてますね。なるほどね。でここに USB-C で常に給電しとけば、だから1時間40分に収録した時もこんな感じにしたんですよ、うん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 、だからモニター自体がこれだけじゃ1時間40分持たないんですけど、うん、常に給電してるから、うん、このセットにしとけばもうモニターも常に1時間40分は OK っていう。なるほどね。はい、完全にこの下は三脚だったんですけど、うんうんうん、長時間撮影用セットみたいな感じでした。はい、であとここにあのラーク150さっきのワイヤレスマイクをつけて、うん、で感じですかね。で2カメの方にはあのロードのビデオマイクプロをつないで、あとはまあ ND ちょっとこれもし使った時用に ND のK&F のこれはあの8かな、 ND8、 あの重ねて使えれば眩しすぎる時とかいけるじゃないですか、うんうん、っていう時用の予備なんですけど、まあなんだかんだ未だに使ってないみたいな、うん、一応予備の固定式のやつですね。そうそうそう、うんうん、まあ、重ねて眩しい時でもいけちゃうっていうふうにはしたいなと思って。結構モリモリですね、はい、ですね、これとか、まあ、あるとやっぱ現場で失敗したくないじゃないですか。失敗しないために外部モニターやっぱあった方がいいし、うんうん、
確かにモニターはあるとすごい見やすいからですね、うん、あるといいかもしれないですね。そうですね、クライアントワークでも必ず使えますね、うん、で映像を飛ばすときには飛ばすし、いや僕もなんか5インチばっかり使っててあんまりなんか大きいの邪魔くさくて嫌だなと思ってたんですけど、はいはい、これぐらいあった方が見やすいなやっぱりですねと思いましたね。それは確かに間違いないですね、うん、なるほどね、ありがとうございます。はい、ということでね、こんなところでしょうか。もう、はい、忘れ物ないですか。はい、大丈夫だと思いますじゃあ今回はですね、クライアントワーク帰りの、はい、ビデオグラファーのカバンの中身教えてもらいました。急遽ちょっとこのコンテンツ撮ろうってね、僕が言ってなかった、ね、急遽撮ったんで本当はもうちょっとホテルとかにもいろいろ置いてると思うんですけれども、そうそうそう、まあ、今回ね、はい、カバンの中に入るっていうのは大体これぐらいということで、そうですね、はい、ご紹介していただきました。ありがとうございます。はい、はい、言うとんでもないです。のりさんはですね、普段、福岡で、ビデオグラファーとして活動してまして、 YouTube もねすごいたくさんいろいろコンテンツ出してくれてて、まあ、ビデオグラファーこれからやりたいなと思ってる人に有益な情報を発信してくれてるんで、はい、ぜひ、はい、あの概要欄にのりさんのリンク貼っておくので、ありがとうございます。はい、ということで本日の動画は、はい、以上になります。この動画いいなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。お願いします。ビデオグラファー同士が横のつながり作るマグネットっていうオンラインサロンやってます。のりさんもオンラインサロンやってます、はい、やってますので、動画の力っていうサロンやってるので、それもね、あのよかったら見てみてください。ということでまた次の動画でお会いしましょう、はい、ではまたしたっけね、したっけね。のりさんいつも最後なんて言ってるんですか。See you in the next one. See you in the next one. Peace out. Peace out. で、こんな感じです。はいはいはい、なるほど、はい OK、 ありがとうございましたありがとうございました。